うっす。どうも、ボー君。お疲れ様です。なんと言えばでしょうかね。私もちょっとね、自分のね、リングネームを考えておきますね。せっかく、リファイトクラブの一員になるんだったら。特に私がね、筆頭のメンバーだと思います。多分、第1号の。ですんで、ちょっとね、ボー君に、今回メッセージです。まずはね、ファイティングポーズコンテスト。あれはね、エントリーシートっていうタイトルにしたらどうですか？つまりは、天下一武道会に出場するとしたら、私たちがね、まあ実際はああいう大会はないんですけども、ドラゴンボールの世界ですから。天下一武道会に私たちが出るとしたら、エントリーシート当然書くじゃないですか。年齢とか特技とか、うん、出身地とかね。そういうのを書くときに必ず写真を貼りますよね。それはバストアップのファイティングポーズかもしれませんし、全身のスタイル写真かもしれません。で、そういったのを2点から3点。必ず取ってください。その中でエントリーシートを作ってくださいみたいなのをやったらどうかなと思うんですよ。つまりは写真だけではなくて他のプロフィールも込みのエントリーシートを送ってくださいみたいなね。天下一武道会があると想定して。でしかもこれは毎月。どうですかこれ。毎月エントリーシートを作って送ることで今度はどんなファイティングポーズにしようかなっていうふうに考えたり、そのためにはどんな服を着ようかなとかね。時にはグローブを買うかもしれませんし、バンテージを巻くかもしれない。ちょっと強く見せるためのどんな構えがあるのかなっていうね。研究するかもしれませんし、場合によっては、後ろ姿で語るかもしれないですね。こんな感じで。そういうのいろいろあると思いますんで、そうなるとね、あ、ちょっとロッキー4を見ながら、ポージングの真似をしようかなとかね。イワンドラゴのような、大しい、立ち姿を真似しようかなとか、なってくると思うんで、なんか盛り上がっていくんじゃないかなと思うんですよ。だからね、まとめて言いますと、天下一武道会に出るとしたらどんなエントリーシートを作るでしょうかみたいなので募集してみたらどうでしょうか。で、このファイティングポーズコンテストをエントリーシートっていうねタイトルにしてはどうかなと思っております。それからね、リファイトクラブに参加するメンバーさんは自分のリングネームをやっぱりね、自分で決めること、かっこよくて呼びやすいやつ。例えばリングネームが醤油だったらどうですか。ウェーイ、やったー、リファイトクラブ戦うぜ、俺のリングネームは醤油だとか、かっこ悪いじゃないですか。醤油とかね、船とかね、豆腐とかね。いや、そういうのでリングネームかっこ悪いんで、なんかギガマンモスとかね、パワフルストレッチャーとかね、うん、あんな、なんかデストロイヤーとかね、ああいうのがなんか響きのいいやつ。でも逆に、お笑い取るような、なんかその、拍子抜けするようなリングネームも、逆編でちょっとね、番外編で考えてもいいかもしれないですね。はい。ということで、私のちょっとリングネームまだ考えてないんですけども、私の場合はね、ガイっていうのをつけたいんですよ。ガイ。ね、ナイスガイのガイですよ。だから、ガイローレンスとか、なんかね、マッスルガイとかね、あんな感じでいこうかなと。アラフィフガイでもいいかなと思いますんで、とにかくちょっとガイっていうのを中心にちょっとなんか作ってみようかと思います。お楽しみに。それでは。